体操東京五輪代表選考会見全日本選手権第3日17日群馬高崎アリーナ。女子の個人総合決勝が行われ、14年世界選手権代表の平岩優奈22イコールとダスポーツクイコールが予選との合計 108.631 で7年ぶり表彰台となる3位。復活劇で初の五輪出場に一歩近づいた。予選首位通過の村上茉愛24イコール日体育イコールが合計 112.564 点で2年連続5度目の優勝。左アキレス腱断裂を乗り越え、3大会連続の五輪出場を目指す寺本明日香25イコールミキハウスイコールは6位と出遅れた。五輪まで100日を切り、22歳の平岩が第一線に戻ってきた。7年ぶりの表彰台、優勝した村上、2位、畑田ひとみが淡々とインタビューに応じる横で、キュートな笑顔でマイペースに答えた。緊張しないでやるべきことをやれた。楽しんでできてよかった。18年大会は55位。不屈の精神で復活し、五輪代表に急浮上した。つま先、指先までまっすぐ伸び、滑らかな、美しい演技が最大の魅力。10年世界選手権でエレガンス賞を受賞した12年ロンドン五輪代表、田中理恵さんもかつて、一番綺麗な体操と絶賛していた。得意の平均台や床運動で上位の得点を稼ぎ、決勝での E スコア、出来栄え点は4種目合計 33.599 点で村上を上回る全体2位。また、全種目でトップ10に入る安定感も抜群で観客を魅了した。15歳で世界選手権に初進出。最年少で注目も浴びたが、現地で右手を骨折し、出場できず。体操は好きだけど、練習が怖い。期待に応えられない、悔しさが強く、切り替えができなかったと沈み、代表入りどころか、全日本は16年大会棄権、17、18年は予選落ち。表舞台から離れていった。2年ほど前に、やりたい体操をしたいと拠点を、武庫川女子大から、戸田スポーツクラブに移した。96年アトランタ五輪代表の豊島、旧姓、菅原理沙コーチに指示し、好きな体操をできることが嬉しかった。五輪に出たいと思ったと原点に立ち返った。豊島コーチも、美しさ、しなやかさが良さ。体操が好きだから頑張ること評価する。ふと、ピンクっていいなと思い、髪を鮮やかな桜色に染めて挑んだ全日本。大きなミスなく終え、代表選出圏内の3位につけた。5月15日開幕の NHK 杯、長野で、全てが決まる。武器である綺麗な体操を、しっかりして、Eスコアを高く、Dスコア、難度点も上げられるように頑張りたい。自らの手で、五輪切符をつかみ、華麗に、完全復活を遂げる。小林麗華。平岩優奈。平岩、優奈1998年11月21日、東京都生まれ。22歳、6歳から体操を始める。2010年全日本ジュニア A クラスで、個人総合2位。14年全日本選手権で、当時15歳ながら3位に入り、全日本種目別選手権の平均台では優勝。同年の世界選手権代表に選出された。得意種目は平均台。憧れの選手は12年ロンドン、五輪個人総合銀メダルのビクトリア・コモワ、ロシア。